シアルブラザーズ。うん、サタンの部屋。よくの件は真珠に手使ってアドでやってくってやさせ。エヴァンゲリオンコラボってことはよ、エヴァンゲリオンコラボ仕様になってやるぜ。そんじゃ行くぜ。さあ今回は真珠2体使ってアドブでやっていくぜ。こいつの光属性のグリッターボールがもう雑魚も倒せるわ、ボスにも大ダメージを与えることできるわって結構やばいのよ。でこれもしかして、あ、オッケー、ちょっと見といて見といて、このパワーほらほら倒せんのよ、これやばくない？でも一応今回はこれネタ攻略になってるからもう全然参考になるものではね。そしてこのアドブタの地雷ってあの大ダメージ受けるような、ほぼ即死なのよ、もう一瞬でやられるんだけど、なぜいけるかっていうと、今回このカタストロフィー、こいつの飛行付与によって、まあ、地雷を踏まなくてもいいのよ。結構当てづらいから、まあ、全然もうあの横間縦間線返していくんだけど、ちょっとこれいけねえな、これ。どうしよう。え、ちょっと泣かねえ、これ。で、一応これネテロなんで使ってるかっていうと、カタストロフィーが1体しかいなかったから、もう適当に、適正なモンスター連れてきた。だからこいつの、まあ、別に必要とかそういうわけだね。これでいやー、やっぱ無理だよな。さすがに無理だわ。全然大丈夫。で、この一番目のカタストロフィーで、ちょっと抜けていくぜ。で、ここは、無理に、縦貫しとくぜ。さあ、次はこのカタストロフィーで抜けていくぜ。で、こいつがよ、あんまり使ったことないから、いけんのかな。で、そもそも当たってねえ。しかも遅い！え、あ、3フレでもいけんのこれ。強っ。一応さっき、紋章つけずに、有益やると、レベル上だけで、通ったから、まあ、今回は、この紋章は、習慣回避するためにつけてるぜ。で、次、ネテロで突破していくぜ。で、この後のステージもめちゃくちゃ難しいな。つか、今回全体的にもう難しすぎるんだけど。おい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 、ネテロに当たったんだと思ったわ。びっくりした。敵じゃねえか、仲間だぜ。さあ、次は、真珠で、普通に適正のような動きで、この雑魚処理をしていくぜ。で、こいつ今、飛行をついてるから、地雷が来ても大丈夫。で、この上の目玉つうか、この玉が、たまたま完了。この地雷を出してくるから、おーっと、これとりあえず、上の2体触れて、下に飛行を付与していくか。ちょっと、おい、こいつゲージ早っ、ゲージ早え、お！いったぜ。こんな感じで、ボスはもっと出るんだけど、中ボスもまあまあダメージを出せる。これで、なんとかガイド出たけど、おい、ちょ、このパワー！おい、これからこれをずっとしていくの、俺。もうカタストロフィーもう一体欲しかったのに。マジかよ。よーんと、いいね、いいね。いやー、これも大丈夫、これ大丈夫、暴れだけで、だったらサブから借りればいいと思うかもしれないけど、これ一応俺自分の法話家の根気つけたくないから、サブの真珠を強化して貸してんのだから、カタストロフィー貸せないの。さあどうしようかな、これはいい感じに友情拾ってっか。さあ、オッケー、いい感じ。お、行くか。お、このパワー強って、なんかいい感じのリアクションしてるけど、俺これ何回も見てるから、何回も見てんのよ。しかも当たらん時のあれ、ほんと寂しすぎる。で、次はいい感じに友情拾って暴れていくぜ。オッケー、もう一個、無理か、くそ、あー、しかもダメ。だから画面がいいからゴゴンとか言ってボンって、うわっ、これいけるか、大丈夫、おお、これをずっとやんのかよ。しかも次即死、もういいや、もう無難にダメージを与えていく。グリッターボール知らん、あー、まあいいや、まあいい、大丈夫、これ耐えるから、これ耐えるのよ全然。ほほほほ、
いや、あれ、あれ、こんな暗っけ。とりあえずやべえから、これブロック反射してハート取って最後弾に触れるっていうことはできないよね。弾に当たったらこれが本当の弾完了。ギリギリすぎる。ちょっと取ってよ取ってよ取ってよ。しかもちょっと残ってんだけど、おい、よし。でもこういう戦い俺はして、常に。昨日の豪鉄もめちゃ楽しかったし、ハマってんだよなこれが。クソが、いいよ、長い長い。次こいつマジ重要なんだよな。でも一人埋まってるから意味ねえか。でここってよ、マジ入れ番しないこれ。いや、入れ番する角度っつの分かるんだけども、それしかないんだよな。そもそも入れ番する角度要求されてんだよなこれ。うわ、今のしなかった。ああ、ほら、やっぱちょっとここへ、本当にここはマジで入れ番するよ。しかもやばいって、飛行付与できないと次のエリア、次のブロック変化した後に食らうから、マジで。よし、 OK。 さあこの中ボスもめちゃくちゃダメージが通るから、もう見ていこうじゃねえ。頭にもう爆弾ドーンって。もうこいつ飛行付与されてないから、立て勘するか。よし、オッケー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 。とりあえず暴れて2番目に飛行付与するぜ。よし、オッケー。こっから見ようぜ、威力このパワー。いや、やばくね、こんだけ出んのよこれ。しかも飛行付与で回避できるぜ、オッケー。え、すごくない今の威力。これ全部削ったんだぜ今みたいで。さあここもダメージを与えていくぜ。拾ってよ、もう黄金のたまたま完了していくぜ。やばい、本当に今日はよ、この2個のもう黄金の玉でもう本当に大ダメージを与えていくからよ。さあここがよ、マジワンパンできてねえからなかなかきつい。大丈夫かなこれ。飛行付与も兼ねてゲージを成功させるが、よし。いや待ってよ、これちょっとここマジきついな。こっからマジ本気よ。これいったろ、これはいったろ、さすがに。よし、いいぞいいぞいいぞ、オッケーオッケー、いいよいいよ、いい感じいい感じ。いやーっと残るんかい。うわマジでやばい。とりあえずもうほんとボス戦も難しいんだから、あーもうちょっとそっち飛ばしても、いやこれいけるか、これいけそうか。マジで飛行付与しててよかった。あぶねえ、そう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 、よっしゃ、やっとボス戦いけるぜ。そしてカタストロフィーがめちゃくちゃだるい場所にいる。マジどうしよう。とりあえずよ、ザコ倒しとくか、それしかねえもんな。いや無理だよな。いやマジ飛行付与しといてよかったこれで。上のこの最後のザコはブロックに入り込んでるからもう絶対当たらないのよ。考えてること気まずい。さあ飛行付与切れたよ、やばいよあれ。マジでやばいよ、ここ倒すけど、この飛行付与切れた場合は横間縦間で回避するか、それとも SS を打って地雷踏んでもいいから回復すると、その後にそれしかねえんだよな。
で打つ場合はボス結構めり込んでるから当たらないのよ。だって下のほら何だっけ、あいつにはめ込んで倒していくと。どうしようこれ。なんか暴れたら結局最後いかねえかな、たまに。お、いった。いやーでもダメ。さあ次は真珠2体に触れてボスに大ダメージを出していくぜ。下の柵に当たってもボスにも大ダメージ出るぜ。あ、待てよこれ。一旦右から行って回り込んで2番目か4番目どっちかに飛行付与できたらいいかなって感じで撃っていくぜ。さあ真珠頼むぜ、お前の黄金の2個のたまたまでボスに大ダメージ頼むぜ。このパワーとんでもねえけど、ちょっとおい、下の雑魚倒したから。あ、さっき一回も当たらなかったんで、これもう地雷踏んでるもんな。おい、撃っていくけど、これ負け確定じゃねえか、おい。頼む、ちょっと出てるから当たって。じゃあ、おお。何今のジャンプでかわしたけど、ちょマジ笑わせんな本当に。ちょ狂うからマジで。あーよかった。ちょっ、なんなの今の。いや当たっただろ今のは。あーよかったよかった。飛行不要。あー、まあ飛行不要されてなくても横勘で耐えれたけど、いやマジで本当に笑わせないで。まあそりゃそうだよな。いやさっきのちょっと何なの、ピョンってタイミング良すぎじゃない、あれ。もうここからめちゃ難しい、次もめちゃくちゃ難しいのに、もうああいうことするだろう本当に。これ突破かな。よし、オッケー。うわ、いやこれちょっと強いんじゃない。中ボスとかでもダメージが出てくれたらもっと最高なんだけど。うわ、照明削り分ぐらい削ってんな。まあ本当はばらけさした方がいいんだけど、もしかしたらこれで雑魚処理いけるかもしれない。いやー、そっちか。これはもらったか、これはいったな。おっ、よし、 OK、 OKOKOK。 さあ2個玉貸せ。そんじゃ次はたまたま完了。さああいつか、たまたまの時代の始まりだ。いやー、これはマジ怖え。縦貫成功させなければマジ怖え。よーし、あーだだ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 、いや、ちょ、ちょ、ちょ、こいつ飛行不要、こいつ飛行不要されてるわ。おい、こいつ飛行不要されてんじゃねえ、こい。何を今俺はやったんだ、今のは。さあ、2体触れて、大ダメージさせていくぜ。まあ、これを、2体、同じ場所に置いておかない方が安定してダメージ出せるからいいんだけど。よし、あ、片方ヒットした、今。騙されてダメよ、これこいつちゃんと飛行不要されてるから。まあ、一瞬また考えたけど。かわいいな、おい。さあ、同じように、拾っていくぜ。まあ、普通にダメージ出すよりも、ちょっと重し、あ、いったこれ。オッケー。後ろも当たるから、隣接しとけば。普通にダメージ出してもいいけど、今回は、まあ、こいつの個性を生かしていくぜ。で、ちょっとずらして、この辺りに配置と。これででも突破したいね。いや、あ、オッケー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 。さあラストエリアやっていこうじゃないか。あ、そっか、大した意味なくネテロ連れてきたけど、ネテロの SS でザコ全処理できんのよ。
あの以前の動画で、まあ、説明したんだけど、あの下のガシャドクロに当てることによって、まあ、全部倒せるザコが。だからあの下のガシャドクロ残しておくぜ。まあ適当に撃っても大丈夫でしょう、蘇生するし。え、ちょ、過去最高ぐらいに適当に撃ったわ。下に向かって撃っときゃいいのに。おい、ちょっとマジかよ。ちょっと頭冷やしてきたから、普通に上は SS の追撃で倒して、左はあのベースで倒していくぜ。いや、こうなった以上よ、一気に SS の追撃で倒せないから。これよし、 OKOKOK。 いや、マジでこういう残し方やめてほしい。感謝する。石の手、三の手、 OK。 さあ、こっからはこいつの力見せていこうぜ。いや、どう見てもこれ銃って時代がもうひどすぎだろこれ。どうしようどうしようどうしよう。これ撃ったらまた次の時に地雷踏むよな。だったらもうちょっと左側に配置しとった方がいい。これ、うわー、怖っ。これぶちかます。おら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 。いや、マジで回復 SS でよかった、これ。うわー、どうしよう、これ。あの、四隅に弾があるから、キャノンベースを使って、ちょっと出していくわ。上のやつ。よし、OK! OK! これで大ダメージ。いけ!あーだ!あの左下の弾か。弾にヒットしたのか。確かに、繋がってるも今、隣接してるから、そういうことね。たまたま完了。で、次は、どうしよう、横缶か縦缶か。縦缶でここに配置しておくか。いやー、飛行不要しててよかった、マジで。飛行不要しなかったら、終わりじゃねえか、これ。踏んでるし。しかも、何これ。で、これ、同時に触れて、出していくぜ !OK! なおか、じゃあ上か、上かよ。このパワー出すぎじゃねえ、おい。あ、これはやばい。入れ番する、見える。これ入れ番の未来が見える。ほほほら知ってるんだよ。あっぶね。お、どうしようこれ。ハート取って回るかもしろ。よし、オッケー。おお、あれ、さっきよりダメージ、あ、そうか、触れてなかったのかな。さあ、オッケー、次ぶちかます。出ないけど回復。おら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 。さあ、おい、ちょっとおい、ちょっとおい、ちょっと、え、これかかってんのこれ。いつの間にこれもう即死くんのこれ。早くね。え、すごい順調じゃなかったっけ。じゃ、カタストロフィー触れたらやっとほら習慣されてないから弾は出るから、それでいく。その後あの2体で出て大ダメージ。うわ、怖っ。そんじゃ行ってこい、黄金のタバタは2個でアズムタをぶっ飛ばせ。よらっ、いやー、よし、OK! さあ、勝ち確。たまたま1個、たまたま1個取っていった。あー、よかった。よかったら、おめえらもお試しあれ。ここ最近の中でトップレベルの当たり中心か。真珠。いいから、そこに並べ。俺が焼き寄せてやるからよー。焼き印がかわいい。契約完了。勝手に契約すんじゃねえよ。今宵もご来場サンキューな。よかったら評価頼むぜ。
まだ次の夜会で待ってるぜ。泣き言ってしかたねえ。